さあ、そうしてですね、いよいよね、どうもおかしい。この石膏も何項目もね、引っかかる。じゃあね、さあ、そうなると今は誰でもですね、早期発見、早期治療というなりますので、病院へ連れて行こうと誰でも思いますよね。でも多くのですね、ご本人、つまりちょっとこちらそうじゃないかと疑ってる方はですね、自分が認証だとまず認めません。で、まず認めません。で、しかもですね、病院行かなきゃダメよって言ったら、なんで俺をそんな気違いするのかなんて言って興奮し始めます。ね、そうやってですね、なかなかね、早期発見、早期治療はいいんですけども、そう簡単にこれをですね、マスコミがほっとかかるように早く行きましょうねと言ったって、現実的には難しいことが多いんですね。じゃあどうしたらいいかというところです。本人は納得しなくても、どうやらこうやらですね、言ってもらってね、まあ、診断をつけないとそれから先は進まないわけです。そうでしょ。自分たちだって対応の仕方はもう決心がいるだろうし、それからデイサービスや消灯制などを利用するためには診断がないと利用できませんしね。まあ、第一、治療といっても、治療やそれから、その中には治る認証といってね、早く治療すれば確実に元に戻る認証も中にはありますので、それを見過ごしておいたら、後からではもう治療できないわけです。手遅れになってしまう。こういう意味では、早めにですね、治療を受けさせたいってものは皆さん当然のことだと思うんですね。で、私がですね、今までのもう約40年ほどの経験からですね、こういうコツをね、まあ、その人によって合う、その人に合ったやり方でですね、やりますと、多くの方は診断、治療を受けてもらいます。これをちょっと皆さんにご紹介したいと思うんですね。まず第一はですね、もちろん本人のプライドを尊重してね、お父さん最近見放すがひどいから治療を受けた方がいいんじゃない、診断を受けた方がいいんじゃないのと言って、俺もそう思ってたから、じゃあ聞こうねと言ってくれれば何の問題もありません。それが一番いいことですから、それはそれで、まあ早速ね、物忘れ外来とか、あるいはその老人科とかね、そのというところで連れて行ってもらえばよろしいと思うんですね。で、本人はね、行くと言ってたから、ああ、いいと言ってですね、認証外来とかね、認証の専門病院とか、精神科へ予約しますよね。認証ですと言うと、大体病院としては、精神神経科を、のことが窓口になってますから、まあ、早速予約取りましたから、なんか、すなわちのね、この精神科の何年かにかかってください、精神科にかかってくださいと言われます。さあ、じゃあ、連れて行ったとします。本人はまだしっかりしてるわけですよ。全てのほとんど判断で、これ、ちゃんとできてる人でしょ。で、自分をね、健康診断のつもりで、まあ、来たわけです。そうしたらですよ、そこの診療科に精神神経科というね、札がかかってる。俺は健康診断のつもりで来たのにね、なぜ精神科に連れてきたんだ。俺を気違いするつもりだ。なんて言ってですね、興奮してしまって、もうそのまま帰っちゃう人も中にもいらっしゃる。中にはね、そういう場合はですね、もしそういうことがありうるなという人の場合はですね、初めから精神神経科のこの表札のあるですね、ところへ、まあ、予約しないでね、物忘れ外来とか、老年科とかね、心療内科とかね、ここに書いておきましたように 神経内科とかね、そういった科にですね、まず診断する。大体どこの科もですね、認証も預かってます。今、これだけ数が多くなってますから、どの科でもね、認証の人は扱ってるわけです。だから、初めそちらへ連れて行った方がね、スムーズなことは間違いないと思います。はい。ですから、まあ、物忘れ外来って今、随分ありましてね、そこでちょっとインターネットを調べるだけでいくらでもあります。だから、そういったところを選んでね、行ってみたらどうかなというふうに、まあ、思います。しかしね、やっぱり自分は病気じゃない、病院なんか絶対行かないっていう人もいらっしゃいます。これは特に初期であればあるほど多いんですよね。でも、家族としてはやっぱり診断を受けてほしいっていう気持ちが一方であるわけです。じゃあ、そういう場合どうしたらいいかと言いますとね、私はいつも勧めてるのは、介護者の方、介護者っていうのはね、家族の方がですね、自分は私と思う、最近疲れたからね、健康診断を受けたいんだけど、一緒についててくれませんかっていう、付き添いをお願いする。これですとね、まず嫌がる人いないわけです。
で本人の名前でカルテを作ってあるんですよ、申し込みしてあるから。だからドクターにですね、あらかじめね、本人あの私の付き添いで来たというふうになってますから、よろしくお願いしますということをですね、あらかじめ伝えておいてね。そうしますと、私ですと私は内科の診察室になってますから、あんまり違和感なく入ってくれって。であの健康診断のつもりですね。その場合どうするかというと、私でしたらね、家族の方にまず診察室の椅子に座ってもらいましてね、血圧を測ったり調子を形通りするわけです。あ、大丈夫ですよ、あの血圧もいいですよ、それからね、心臓も大丈夫ですよ、よかったですねって、まず家族にお話をして、で脇にいるご本人ね、あの最近血圧測ってますか、どうですか、あの最近ね、あのぼーっとしたりすることありませんか、なんて聞いてね、だったらせっかくだから血圧測りましょうかというと、何も問題なくすっと診察の、まああのね、あの椅子に座っていただきます。で聴診しながらね、最近もあの置き忘れとかしまい忘れなどありませんか、とかね、そういうふうにいくと誰でも少しはあるわけですから、物忘れが少しありますね。じゃあね、もしこれがどんどん進んでね、認知症だったら怖い、心配だからね、今から検査をしましょうよというとね、自分が突き来たことを少しでも忘れてね、あ、大体応じてくれて、すぐ検査をオーダーします。そうすると、あの放射線科ではですね、はいどうぞと言って、スッと入れてると、違和感なく大体入って、すぐ CT が簡単にできます。で私のところにまた診察帰ってきてもらってね、今検査をしましたらこういう結果ですよ、ね、あので見ましたらね、あの脳腫瘍とか脳内出血は全然ありませんから、よかったですねと一言言った上でね、ここの場所がねちょっと黒っぽいの多いでしょう、これは どういうかというと、これは側頭葉といって、あの記憶の倉庫にあたる場所、そこがね少し死んでるみたいですよ。記憶の倉庫は死んでますのでね、どういうことが起こるかというと、倉庫はもうだんだん狭くなって、もうあの今までの記憶でいっぱいになってね、新しい荷物がなかなか入らない。そうでしょ、広いあの大きな家から狭い家に移った場合ね、家具がいっぱいで新しい家具がなかなか入らないでしょ。それと同じようにね、新しい記憶がなかなか入らないんですよ。その代わり古い記憶が残ってますから、昔のことはよく分かってませんねと、ああその通り、最近のことを忘れるけどもね、昔のことはよく覚えてる、先生の言う通りですね、こうなるとね、進んできたことはきれいに忘れてしまってね、じゃあせっかくならね、ちょっとそれが進んじゃ困るから、今からお薬出しましょうか、ちょっと通ってくださいねって言うとね、まず問題なくできます。ほとんどの人はこれで問題になる。ただこの時の条件として、相手のドクターが上手に対応してくれることが条件ですのでね、どの先生も同じことをやってくれるかどうかはちょっと悲しむ保証の限りではありません。それからいや、そういう場合です、あとはですね、あの理解のある医師に訪問診療してもらう。実はあの一人暮らしの方ってのは案外難しいんですよね。一人暮らしの方をですね、病院に連れていくのはまず難しいし、それからあの私は絶対大丈夫だとおっしゃるしね、ヘルパーさんも入れさせてくれないと。実は介護で一番大きな問題は一人暮らしの認知症の方なんですよね。そういう方はどうしたらいいかというと、病院に行こうと思ってもケアマネが行っても保健所のね、あの保健師さんが言ってもまず言って言うことを聞いてくれません。この場合ですね、理解のあるドクターにね、訪問診療をしてもらうわけです。そうするとあのこの一人暮らしの方のところへ私がね頼まれると、健康診断に来てますね、定期的にチェックが必要ですからよろしいですかと言うと、医師の訪問はちゃんと受け入れてくれます。じゃあお願いしますと言って、まあ、聴診をしたりね、血圧測ったりしながらね、最近どうですか、物忘れいかがですかとか、置き忘れやしまい忘れどうですかって言いながらね、話を聞いていくと、大体まであのその状況はまず分かりますし、麻痺とかなんかなければ大体アルツハイマー病でいいわけですから、検査しなくても診断がつく。診断がつけば次は介護保険のね、主治医検証が書けます。それからヘルパーの導入とかなんか入って生活がガラッと変わっていきます。訪問診療がうまくできるとですね、あまりあの苦労なくてですね、診察も診察というのは診断がつくようになります。もちろんこれはまあなかなか普通のお家には難しいんですから、あのそれができる場合にはこういう応用するということになります。まあ、一般的にはですね、次はですね、あの病院は嫌だという方も本当にいらっしゃいます。
その場合保健所にはですね、老人精神保健相談の窓口がありますから、こちらに来てもらいますとね、役所っていうのは健康診断のところなんだという意味が、思いがありますので、案外抵抗なくね受けてもらいます。そこでは精神科のドクターなどがですね関わって一応の診断をつけてくれます。ただし、頭の CT を読まないとかね、お薬を出すことはできませんけれども、一つの目安っていうのか方向は出してもらえるはずですので、これも利用するのに一つのいいやり方の一つですね。それからあとですね、私がまたよく進めてるのはですね、診断科を寄せてるかかりつけの先生、ある年齢になりますと高血圧とか糖尿病とかね、あるいは腰が痛い整形外科の疾患とかですね、大体は誰か持ってる一つや二つあるわけです。でその先生に実はお願いして、ね、うちのお父さんこんな風に最近ものすごいひどくなって変な言動も続いてるんでね、一度検診を検査を受けさせたいんだけど本人が嫌だと思っても聞かないんですよ、先生から上手に進めてもらえませんかと言ってですね、先生にお願いする。そのドクターがですねそれを承知してね、最近私の知り合いでいい先生がいるからね、紹介状を書くからねかかってみたらどうですかと言って、そのかかりつけの先生から紹介状もらいますとまず行きます。だからこうそれは正規の先生だろう外科の先生だろう全然構わないですよ、紹介状を作ってそのドクターの勧めに勧められると行くというのをねうまく利用するわけですね。これも一つのやり方ですので、もしそういう困っている人がいたらね、こういうやり方がありやすいということを伝えていただきたいと思います。あとはですね、頭痛とかだるさとかもうどうしてもダメな場合もしょうがない、それしばらくすぐかかる必要はありません。それでもですね、いずれはね、例えば風邪をひいて頭が痛いとかお腹が苦しいとかありますよね、そういった時は病院行くでしょ、その時ちょっといいチャンス、ドクターにね、実は風邪の症状で来ましたけどね、普段認知症があってね、一回頭の検査だけを受けさせたいんだけども先生お願いできませんかというあらかじめですね伝えておくわけです。私の外来今そういう患者さんが来たとします。今どんな症状がありますか、咳、喉が痛い、そうですか、頭が痛い、そうですか、頭が痛いのはね時々脳腫瘍とかね脳内出血とかねいろいろありますからね、ちょっとそのままにしておくのは心配だから頭検査しましょうねって言うと問題なくちゃんと受けられます、ね、そういうふうなことも一つのやり方でね、こういうやり方をうまく使いますとね、ほぼですねどなたも嫌がって受けないということはまずないと言ってもいいと思います。ただし今言ったように相手のドクターが上手に対応してくれるかどうかとか、こちらを持って話を持って言い方がうまくできるかどうかとか、いろいろ条件ありますけれどもね、そういったことを使ってもらいたいと思います。それから今度行くときですね、受診するときにね、本人がいいからといって一人でほっと一人で行かせるとか、あるいは家族一人で行く場合ですね、混乱起こることがあります。なぜなら本人はいいと言ってあってもうその病院行った瞬間俺は見た、かかりたくないと言ったらもうダメですからね。そして待ってる間、待ってることができない人も多いわけです。時間待ち時間が我慢できない人もいます。そうすると待ってる間にイライラして帰るって言ったらもうダメなんですね。こういう場合のコツとしましてはね、ここに書いておきましたけども、普段顔を合わせてない息子さんとか娘さんとかね、あるいはソーシャルワーカーとか、いろんなよその人にですね、誘ってもらいますとね、よその人の言うことはよく聞きます。家族の言うことは聞いてくれなくてもね、そういう時だけはたまにしか会わない、来ない人にも、娘さんにお願いするとか、すると結構うまくいくもんです。それから、付き添いは二人が良い。というのは先ほど言ったようにですね、5分と待っていられる人いるわけです。そんな時はですね、一人の人が順番を待ったり手続きをしててね、一人の人はご本人と一緒にこう院内をぐるぐるっと回ってね、時間を稼いでおいて、それで時間が来た頃にまた来てもらってかかるという、これ特に初めの1回2回の時はですね、ぜひこれをしておいた方がせっかく行ったのにダメだったということはなくて済むと思うんですね。それから受診の日を早くから言わないで当日言う、やっぱり私たちはねちゃんと伝えておかなきゃいけないっていう気持ちありますよでしょ。そうするとちゃんとあらかじめ何月何日予約取ったからね行きましょうね、明日はそのどこどこの受診の病院に行きますからねと言っておくとね、もうその当日の夜になると落ち着かなくなってイライラしてくることがあります。
かえってそれで混乱することも少なくないんですよね。まあ、人によって違いますけど、場合によっては今日、さっとね、今日病院行く予定になってるから行こうねと言った方がうまくいくことが多いと思います。あるいは時には買い物行こうと言ってそのまま病院行っちゃうとかね。実はこれはね、ドラマ仕立てなんです。正確に正しいことを教えて言うというよりはドラマ仕立てで言った方がいいんじゃないかなというのが、実はまあ時初期の段階のまあコツであると言ってもよろしいと思います。はい、これがですね、やっぱりその初めに診断して怪しいと思って病院へ連れていくまでの一つのステップです。